ちは、ハートマンヴィンテージギターズでございます。今月も、新入荷紹介ですねやっていきたいと思いますのでよろしくお願いします。お願いします。はい、はい、出ました。出ました。まあ定番のストラトキャスターですね。フェンダー社の楽器でございます。こちらはですね、まあ各レーティング1965年のレート65年製という形になっておりますが、まあそうですね、サンバーストの感じとか、まあ、見ていただきますと結構66年に近い色合いですね。まあ、実際デイティングなんかも、まあ、65年の後半ぐらいのものなので、まあ、66年に近い感じの、まあ、65年、まあ、まだスモールヘッドですけれどというところですね。はい、これすごいですね。ちゃんとブリッジカバーもついている。嬉しい。はい、まあ、綺麗ですよね。はい、まあ、ブリッジコマなんかもね、まあ、風合い出てますけど実用的なコンディションになっております。はい、まあ、ピックアップね、オリジナルそのままですけれど、はい、もう後で音聞いてみたいですよね。はい、まあフレットを見てみましょう。まあ、これフレットナットは実は交換済みということで、またこれも弾きやすい感じのコンディションになっておりますが、はい、まあ、演奏される方にとっては嬉しいかなと思うんですけどね。そしてヘッドですね。はい、もうパテントがまあ5つの頃のロゴマークですね。まあこれもやっぱり65年でいうと、まあ後ろの方になりますかね。はい、で裏も見てみましょうか。マットラメ出てます。うっすらですがまあこのぐらいね、控えめな方が上品でいいんじゃないかなと思うんですけれど、まあこういうなんかヴィンテージで自然にトラメとか出てるとちょっと盛り上がるかなと。はい、まあトラメ出てますけど、メイプルすごい丈夫です。全然動かないですよね。動かないですね。全然動かない。すごい丈夫です。これ多分握ってもらうと分かるんですけどね。一発でこういう、あ、このネックはいいなみたいな。ありますね。これ丈夫だわみたいなのが、まあ実際そのトラスロット動かしてるわけじゃないんですけれど、なんかこうなんとなく皆さん分かるんじゃないかなと。まあストラトのまあ。フェンダーですかね、まあ、ストラットテレキャス、まあ、一つ見方としてなんかそういうところを気にしていただけるのもいいんじゃないかなと思いますが、はい、でバックですね。ちょっとまあ裏パネはちょっと欠品しているんですけれど、まあ、かなり綺麗です。バックル傷もすごく少なく、まあ、この独特のその66年ぐらいのその黄色のシーラーがですね、はい、まあ見えるというか、まあ鮮やかですよね。はい、ちょっと音聞いてみましょう。じゃあ、はい、こちら、じゃあ音の方を聞いてみたいと思います。ソントの方を聞いてみたいと思います。
無理やりハーフトーンを出してみようと思います。リアとセンターのここはちょっと難しいかな。あ、出ますね。そうですね、ネックの方も比較的ちょっとまあやや肉厚ですね。なんでまあ若干ちょっとまあそれらしい太いサウンドが、まあ出せるかなという。まあ全体的に綺麗ですし、まあ音の方もまあそういった十分太いサウンドが得られる、まあ素晴らしい一品じゃないかなと思いますので、ぜひチェックしてみてください。いかがでしたでしょうか。王道からビザルまで、はい、今回取り揃えてみたんですけれど、はい、次ですね、近々ですね、ナッシュビルのギターショーですね、ヴィンテージギターショーがありまして、私の方もちょっとそちらに飛んでですね、またいいもの面白いものを仕入れてこようかなと思っておりますので、その辺も皆さんご期待いただければなと思いますので、よろしくお願いします。では今月はこの辺で、また来月。ありがとうございました。ありがとうございます。